の半田、南海ホークス。背番号8、リチャード・カズラギ。大丸ヨリオンズ。背番号5、京都・豊田。ミッドライオンズ。背番号7、レフト・山内。大丸ヨリオンズ。背番号8、センター・タミヤ。大丸ヨリオンズ。背番号22、レフト・ハリモト。競泳フライヤーズ。背番号10、ピッチャー・大内。広島カープ。背番号22、太陽ホエールズ。背番号39、ファースト・オー・読売ジャイアンツ。背番号1、セカンド・井上。中日ドラゴンズ。背番号51、サード・長嶋。読売ジャイアンツ。背番号3、京都・吉田。大阪タイガース。背番号23、レフト・大和田。広島カープ。背番号センター中、中日ドラゴンズ。背番号3、ライト森。中日ドラゴンズ。背番号7。互いの健闘を誓い合う水原鶴岡の両監督。今やセントラルリーグの名物監督となったホエールズの三原監督は、かつての部下豊田を激励に古巣パシフィックのベンチへ。パシフィックのライバル鶴岡西本両監督も今日ばかりは良き相談相手。オールスター戦初登場の右大戸張本、セントラル打の看板桑田と長嶋、久しぶりノックバットを振る水原監督。その水原監督を中心に豪華なセントラルベンチ。話題をまいた水原監督と三原コーチの熱心な打ち合わせ。両リーグ打撃の中心人物山内と長嶋、さすがは夢の球宴オールスターゲームのひのき舞台に選出されたスタープレーヤーたちである。井上プロ野球コミッショナーの開会宣言、そして水原鶴岡両監督のもと攻守交打の一大熱戦を繰り広げるであろうオールスターゲームは、金沢市川崎市長の始球式によって今まさにその幕を切って落としたのである。さて、真相なった川崎球場、バッターボックスにオリオンズのベテランタミヤを迎え、1回表パシフィックの攻撃。セントラルの先発はオールスター10回連続出場スワローズのエース金田。タミヤよく選んでフォアボールに出ました。パシフィックオールスター3連戦の第1打者が1塁に出ました。2番バッターはライオンズ切手のファイター豊田。空振り、ストライクアウト。金田の速球完全に豊田の打棒を封じました。3番バッターはオリオンズの好打者榎本。これまた金田の左腕に抑えられ三振、ツーアウト。続く4番バッターはオールスター男、オリオンズの山内。金田も慎重です。しかし初戦の山内も金田の快速球に手が出ず、3球三振。金田の左腕全く冴えて三者連続三振に打ち取りました。しかし金田攻略を狙うパシフィックは2回2アウトから野村がツーベースを放って先取点のチャンスをつかみました。バッターはしぶといホークスの森下。打ちました。三塁線を破りました。主君のツーベースヒット。セカンドランナー野村三塁を蹴って一挙ホームイン。ホークスコンビの連続二塁打。パシフィックまず1点を挙げました。6回裏パシフィックの攻撃、この回のトップバッターは強打山内です。セントラルのピッチャーは3番手タイガーズの小山。カウントはノーストライク3ボール。小山第4球でやります。真ん中直球、山内打った。大きな当たり、レフト観覧席上段に入りました。ホームラン、大ホームランです。ノースリーから得意の狙い打ち、まさに山口ならではの会心の一撃でやります。オールスター戦通算5本目のホームランを記録。パシフィックは2対0と差を開きました。
一方先発のブレーブズ米田、4回から登板の杉浦に2安打に抑えられたセントラル打線は6回表ワンアウトの後、バッターはベスト10トップの長嶋。杉浦との第1回の顔合わせ。長嶋打った、三遊間を突破。この勝負打の長嶋に外角上がりました。代わるバッターはロングヒッターの桑田。打ち上げました、セカンドフライ。セカンド森下回り込んだ、ツーアウト。次のバッターはオールスター、実に9回出場のベテラン飯田。空振り、ストラックアウト。セントラルこの回またも得点なし。いよいよラッキーセブンセントラルの攻撃。ワンアウトの後、当たれば大きいカープの大和田。パシックのピッチャーはブレーブズの左腕梶本。大きな当たり、レフトスタンド深々と入りました。ホームラン、ホームランです。大和田二塁から三塁に向かっております。大和田オールスター戦8打席目の初ヒット、しかもホームラン。セントラルに初の1点をもたらしました。得点は2対1であります。しかしパシックは9回ダメ押しの1点を加え、第1戦は3対1でパシックが勝利を収め、殊勲選手にはホークスの森下選手が選ばれました。